2023年7月から9月に和歌山県では149カ所で139.7ヘクタールの森林変化が確認されました。今回、継続的な変化として、串本町、すさみ町ですさみ串本道路建設に伴った森林変化が確認されました。串本町からすさみ町にかけて見られた3カ所の森林変化は、前回からに引き続き、すさみ串本道路建設に伴ったもののようです。新宮市のこちらの保安林内では、今回、和歌山県で2番目の大きさとなる4.6ヘクタールの森林変化が見られました。